やっぱりそこ、やっぱりあの、おい、一発で。マグニでございます。皆さんお元気でいらっしゃいましたでしょうか。前回の動画ご覧いただきましたか。いろいろお話しさせていただきましてですね、初公開情報もね含まれておりますので、そちらもご覧くださいね。言うて今日の動画でも言ってしまいそうな気もしておりますが、というわけでですね、本日は一つちょっと面白い情報があるんですよ。こちらご覧ください。先生のツイッターでございます。マイクラ Java 版には、壊れたシード値が存在して、それはすごいぞと、すごいんだぜっていうことで、この先生のツイッター見てる方多いと思うので、ご存知の方もたくさんいらっしゃるかと思いますが、それをちょっと私も動画でお試しで見てですね、皆様とですね、その変わった、壊れたシード値ってどんなもんなんだっていうのね、一緒に見ていこうではありませんか。恐ろしい光景がどうやら見れるらしいです。本日もあいやってまいりまーしょーた。ほんとね、ここ最近全然この村にも来てなかったので、ちょっとね、探索し、お、マジ農民、最近来たマジ農民じゃないですか。結構名前ついた村人が増えてね、賑やかにはなってるんですけどね、最近。ほら、名前、長い名前ですね。あ、長いな。あ、シルクタッチさんだ。あ、わかってる、わかってるな、このタイミング。やっぱりでも、やっぱりあの、村人の数絶対減ってるよな。ねえ、ゴーちゃん、村人の数減ってんだけど。業的には、あなたがこの村に来ないことに、一番の原因があると考えており、私一人の力ではやはりできかねる部分ありますので、合的にはまああなたやりたいようにやっていただいていいんですけど、あと仕事は私に任せろ、仕事は俺に任せる、仕事は俺に任せる、あと仕事は私に任せろ、仕事は俺に任せる、仕事は私に任せろよーい、ね、いや任せろよーい言うてね、ここにもともといた農民系の村人いなくなっちゃったから、わしがやるしかないよ的なね。ほら見てくれよ、この畑見てくれよ、全部わしが植え替えたんやで。マジ農民やろ、わしマジ農民やろ。どうしよう、どうやって編集しよう、マジ農民どうやって編集しよう。はい。ということでですね、ちょっとまあまあいろいろと、ああね、みんな元気かい。あ、奥さんがいて、旦那さんがいて、シーズン2のね、初期を彩ってくれた友好的モブたちがいてね、オウムもいるし猫もいるし、ということなんでございますけれども、まあ、そんな話はともかく置いときましてですね、シード地、壊れたシード地、これ早速見に行きませんか皆さんと思ったけど、次は第2の村に飛びましょう。さあやってまいりました。ここにはですね、さまざまな、私がコラボした YouTuber の方がいらっしゃいます。ご存知でしたか。あ、違う、あ、いた、カビチー。はい、あー、いない、だいたいこの辺にいるんだけどな。今日はちょっとみんな離れて、あ、これは確か兄貴じゃねえか。ああそうだ、兄貴きつめだね。大衆、大衆きつめだな兄貴。あ、いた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 、金と骨命、ヨシさんね。あ、もしかしていた、いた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 、イケメンだなおい。はい、このワールドのキャラクターに会いたいっていうね、声が結構あったんでね、巡らせていただいておりますが、はい、第3の村は、ゴーレムがいたか、先輩がいたな。俺どんな喋り方だったかもう完全忘れちゃったわ。一回会いに行こうか。で、よいしょ、村人さんは、あの、名前がついたのにいないんですけど、いた、レムさん。お、毎度毎度、レムやで。わしかてな、寂しいやっとるんやで。あんたがこの村なかなか来てくれへんさかい。わしかてな、そんな、気持ちでやっとるんやで。喋り方これで劣るか。わしの喋り方、こんな感じやったっけか。お前らな、そんなこと言うけどわしかてな、寂しいんやで。そうやろ、見てみ、わしの顔。ほら見てみ、寂しそうな顔しとるやろ。辛いんやわしかて、お前らと一緒に遊びたいけども、ずっと一人でおるんは寂しいんや。せやかた、せやから友達いっぱい作ってな。ほら押されとるわし、今これ今押されとるやろ。いつも遊んどる子やねんこれわしが。であそこにおる通りかてわし泣かへんや。そうやって友達作って生きていくしか人間やる場所ないんや。その切ない気持ちを晴らすために友達になってくれ。でもそんな わしの下心で友達になられたあいつの気持ちを考えると、多少切ない気持ちにもなるわけや。わかるやろ、わかるやろ、わしの気持ちな。え、いけた、今のでいけた、今のでいけた。レムさんあんな感じでいい。ちょっと長めに喋ってしまいました。なんか喋り方が関西弁なだけあって、乗ってしまうというかね。はい、ございましたと。ではでは、早速本題の方に入りましょう皆さん。はい、ちょっと髪型がね、ちょっとこう髪型がね、短くなってます。では
本題いよいよ入りますか。今日はですねシード値を入れるということで一旦じゃあ切断します。でこれ私のレリムズの設定に今やってまいりました、見ると、まあ、3つあります、これももうね何度か説明してるんですけど、この3つ目が今クリエイティブワールドになっていて、ここをですね、ここに切り替えす、一旦切り替え、これ切り替える必要があるんですね、今こうサーバーで変わってます。今、セーブデータがこう今入れ替わっているところでございます。これは本当は手動でしないといけないからすげえ レルム楽なんですよ。楽だけど、まあ、制約はあるにしろすげえ楽っていうのを天秤にかけるとこっちの方が圧倒的に楽だったということで、で、この、クリエイティブに今なってる。でそこでこのワールド設定を、違うリセットじゃないや、リセットですね、リセットを押すと新規ワールドっていうのが選べるので、ここでシード値を入れることができるので、先ほど先生が、ツイッターでつぶやいていたシード値を入力していきましょう。38380838084、これほんの一部だそうです、2748億通りあるらしいんでね、壊れたシード値が。だから、いきなりワールドを始めると壊れたシード値で始まる可能性もあるということです。ワールドのリセットをかけてみたいと思います。スタート。じゃあ私は一旦消えます。さあ始まりました、クリエイティブ。壊れたシード値、あ、そっか、こうナンパ戦から始まるんだな。で何が壊れてるのかっていうのが、正直わからないのですが、パッと見じゃわからん。あ、早速海底神殿だ。結構いいじゃねえかよ、ナンパ戦そして海底神殿。でもこっから始まると結構地獄だな。ここのナンパ戦のアイテム頼って生活していくしかないような感じだな。いきなり海底神殿行けって言われても難しいしな。さあここでどうするのか、ゲームモードをスペクテーターに変更します。何が起こるのかというと、はい、どこにでも進めるようになる、障害物が関係なくなるような状態です。はい、なんかコンボがたくさん置いてますね。ん？ん？ちょっと待って、あ、ナンパ戦、ナンパ戦、うわうわうわ、てかスペクテーターすげえ。いやそこじゃねえな、そこじゃねえな、うわ、え、これは、はい、ここで今クリエイティブに変えてみましたが、暗いから暗視飲むわ。これも多分できるんだろうな、コマンドでおそらくできるんだろうね。いっぱい警告があったとこはどこ行ったんだろう。で正直な、あー、いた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 、正直な感想ここぐらいだよな。これが壊れたって意味なの？ここに普通に私が例えばサバイバルシリーズ新しいの始めますって言ってこういうシード地に来ても、まあ問題があるとすると警告どんだけあんねんというようなところぐらいで、もうちょっと潜ってみましょう。はい、一発ウェイ、スペクテーター、スペクテーター、これがスペクテーターモードだ。チートを許可しているとこういう、ああ、これか、見てくれこれ、なんだこれは、すげえ。写真撮った。今俺がいるところは一体どこなんだろう。それは分からんのけど、それは分からんのですが、多分岩がいっぱいあるところだと思うんですけど、さっき続いてた渓谷をこう中から覗くとこういう風になってるってことだと思うんだけど、あ、こっちはこっちで続いてるんだな。ほら同じのが、これ上から見たらさっき海から見えてたやつがそうか。あー、そっかそっか、ここか。でここ潜っていくとこちら側になんかまた絶景なのかどうか分かんないですけど、すげえのがある。こういう感じの壊れた、シード地というのが存在すると、うん、壊れたってブロークンド、あ、すげえ、ダイヤだ、ブロークンシードみたいな感じで、先生のツイッターなんか見に行くと YouTube の動画のリンクが貼ってあるので、多分そこ行くとモヤンのね、開発者の人、中の人がですね、なんか詳しく説明してくださってんじゃないかと思うんですけど、はい、気になる方はぜひ行ってみてほしい。あー、マグマだ、ここ、あー、マグマだ、てな具合かしら。はい、楽しいですね。おー、え、この絵さっきあったっけ。こっちのマグマが一発に並んでる方がかっこいいんじゃないの。で、あと紹介されてるシード値が俺が見た限りさっと見ただけなんだけど、2種類ぐらいしかシード値が紹介されてなかったし、で壊れ方っていうのがなんかいろいろあるらしくて、今みんなと一緒にこれ見てる、これ結構すごいな、
これ結構すごいな、ここ。なんかいっぱい、ちょっと待って、あ、砂利がいっぱい落ちてってんのか。このサバイバルやってるだけでは分かりえない情報がやっぱりたくさん仕入れることができますね。こういう情報をもとにですね、サバイバル進めていくとより効率的かなとは思います。かといってね、なんて言うんでしょう、皆さんをほったらかして、やるわけではありません。もうね、当初の、そうです、皆さん覚えてますか、私がこのねシーズン2を始めた時にどんなことを言ってましたか、覚えてますか。そうですよね、初心者向けですよね。なので初心者向けであることは変えず、進めていきます。統合版になれば、もっとですね、初心者向けというか、みんなと一緒に、水なのにマグで同じ作りなのに、ダイヤとかの生成のされ方は全然違うんだよなって。どこまで続くんや、これは。どこまで続くんや、これ。終わらないんじゃないの、これは。壊れてるわな。なんかじんわり感動すら覚えちゃったよ。マイクラはまだまだ楽しみ方があるぜ。もったいないよね、こういうのを知らずにやるっていうのは。ってことで、僕の視聴者のみんな、兄弟のみんなには、いろんなことをね、知ってもらいたいし、私もいろいろ知りたいから、やっぱこういうのはね、たまにやっていくのはいいかもしれない。マグクラはそういう場所になるだろう、きっと。というわけで、本日誕生日の兄弟を送るプチチャレンジは、こちら、またトライデント案件なんだけど、ちょっと付き合ってくれよ。抽選トライデントをマグマに投げる、インベントリー一般にする、燃えながら漂うトライデントは消えるのかな、気になります。なんかおそらく消えなさそうな気もするよね、これ。トライデント、トライデント。原始的な方法でやります。して、スペクテーターにまた戻って、マグマのところに行くぜ。わかりやすくマグマだまりがあるところがいいんだけど、はい、わかりやすくマグマだまりあります。ここでクリエイティブにまた戻りで、アイテムをいっぱいにしなきゃいけないので、ちょっと待ってね、この辺から投げるか。じゃあまずはこの水止めてくるわっつったけど、止めづらい。練習ね、帰ってきたね、今燃えたまま帰ってきたね。ではここでゲームモードをサバイバルにしていくよ。あ、燃えたまま帰っては来てるけど、兄貴、兄貴また私で遊んでるのね、もう兄貴ったら。はい、帰ってきました。もう一度行きましょう。お、どうなってる。あ、別に、あ、燃えたまま帰ってきてますね。はい、初めて燃えたまま帰ってきました。ですが、ちょっとこのまま待ってみましょうかね。じゃあこのままちょっと待ってみましょうか。あ、火消えましたね。はい、燃えたままではありますが、しばらく経つとどうなるのか。ありがち、ありがち、ありがち、なんか来た、なんか兄貴、なんか来た、兄貴、出よう、どっから来たんだよあいつ。あ、でも火消えたよ兄貴。でも早くそっちに行きたい、早く持ってくる兄貴に、私は持たれて構えられたい。ということでですね、別に燃えたところで消えることはありません。やはりトライデントをなくすには、奈落、あと激流で巻く、投げた後巻く、今現状ね、はい、思われます。もしかして何かあればですね、でコメント、おお、ああすごい。いやいや、こんなこと知る場合じゃないんだ。はい、というわけで本日誕生日兄弟おめでとう。ありがとう。というわけで兄弟通信参りましょう。調べ方がむずい、それな。そうですね、調べ方むずいがな、これほんまに。湧き効率に関してですよ、面白かったやりとりが。お、ついに、兄さんのイケメンな顔が、これは今まで以上に楽しめるぞ。打ち間違える改正さん、いつもご覧いただいてありがとうございますっていう方のコメントを見たある方が、イケメンな顔ってところを打ち間違えてますよ
これ面白くない？打ち間違えるっていう名前だからこそのツッコミなのか、まあおそらくそうなんでしょうけど、でイケメンな顔っていうところがね、打ち間違えてるよということで、なんかこれシュールですげえ面白いなってことで、はい、ご紹介させていただきました。最高です。サバクラを、これは何なんだろうな、ビーズ、アイロンビーズでもないよね、なんかそういうなんか はめていくやつがあるんでしょうね、ドットドット絵的に、それでサバクラのやつ作ってくれました、ありがとう。そしてもう一つが、マグクラオムライスですね。Thank you! というわけで皆さん、また次の動画、そして、配信でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ、ほなー。